はい、いつもご利用いただき誠にありがとうございます。今回は、椅子カバーですね、椅子のカバーをご依頼いただいております。お客様が、お店を経営されておられるのか、その利用者ですね、お客様のお客様が、何か汚されたそうですけれども、その汚れを取ろうと漂白剤を用いて処理されてたそうですけれども、はい、それでシミはある程度取れたそうなんですが、このように処理したことによってまた新たな、ね、シミが発生している状態になります。はい、元々の汚れもね混在しているかと思いますので、どの部分がどうかと言われるとちょっとねはっきり特定できませんけれどもね。はい、まあ、このようにね、広範囲に汚れている状態がなります。はい、こちら中央部分ですね、こちらはまあ弊社の方で事前に除去できるかどうかの確認のために、一部実施させていただいておりますので、今回の、ざっくは、関係はないんですけれども、はい、まあ、やはり全体的に汚れている状態ですね。はい、ただまあ漂白剤用いてね処理されたことによる色落ちとか脱色、まあ、そういう状況は今のところ確認できませんが、まあ、それもね、今このシミが付着している状態でカムフラージュされて判別が難しいですので、もしかしたらそのようなね、脱色がシミを取り除いた後に表面化する可能性はございます。はい、まあそのような状況ですね。はい、早速ね、処理を始めていきたいと思います。はい、椅子カバー染み抜き完了しております。はい、全体の黄ばみでしたけれども、はい、綺麗になっておりますね。はい、全体染み抜きさせていただきました。染み抜きクリーニングですね。はい、塩素系の漂白剤をお使いになって、除去を試みたということでしたけれども、そうですね、脱色等の影響は出ておりませんけれども、ちょっと傷がやはり表面化しておりますね。こちらはまあその際に生じた傷なのか、もともと使用していた際に生じた傷なのかはちょっとわからないですけれども、はい、まあ、こちらはね、激しいシミにねカムフラージュされて、当初はまあ気づかなかったものがですねこのように表面化しておりますが、はい、汚れそのものはきれいに除去できております。はい、色の段差もねほとんど気にならない程度には綺麗になっているかと思います。どうしても表面と裏側に来る面ですね、こちらの色の差というのはやはり多少は仕方ないですけれども、まあそれでもねほぼほぼ均等になっている状態です。はい、これでまたお使いいただければと思います。ご利用いただきありがとうございます。